にも飽きて部屋でしれっとしてよ。ドラッグストアへ行こうか。甘いシロップをどうも。高鳴り出した BPM 出来心はポッケに隠して勘違いだったアイデアをチャリに預けてクルージン。夜をめぐり上り下り一人遊び街は光。あと10分で何度目のセプテンバーかたどり着いたコンビニの駐車場でゲロゲロゲロ